こんにちは、カズです。今日はハワイのホノルルからのスタートです。これからアメリカン航空の777-200に乗ってテキサス州のダラスに帰りたいと思います。コロナ禍のフライトということで、アメリカン航空がどんな感じで機内サービスを行っているのかっていうのもハイライトできたらと思います。それでは空港に行ってみたいと思います。ホノルルにはアメリカ本土からの旅行客がたくさん来ていますが、日本人の姿はほぼ全くと言っていいほど見ませんでした。アメリカ人ばかりで、どこかアロハ感のないホノルル空港という印象です。セキュリティゲートもいつもなら並ばなきゃいけないぐらい忙しいけど、この時は中央のセキュリティゲートが閉まっていました。空港のショップはもちろんほぼ閉まっていて、シャッター街となってました。空港内にスタバが数箇所ありますが、ゲートに一番近い場所しか営業していません。どこか寂しい気もするけど、空港が混んでないというのは利用者にとっては利用しやすい点でもあるかなと思います。全然人いないじゃんと思ってゲート前に来てみたら、たくさん人がいてびっくりしました。この日のフライトは満席です。待っている間、機内サービスはドリンクのみというアナウンスが何度か流れました。フライト時間約8時間のフライトで機内食出ないっておかしいですよね。しかもゲート付近にレストランなどはないという拷問。今回乗る機材がこちらのボーイング777-200。早速乗り込みましょう。ビジネスクラスは121のリバースヘリングボーンで、前向きと後ろ向きシートが交互になっているタイプ。以前このビジネスクラスに乗った動画も公開しているので、まだの方はぜひご覧ください。プレエコの座席配置が242、エコノミーが333。アメリカのエコノミーシートのピッチはちょうど拳が縦に入るぐらいです。米系エアラインだと一番狭い気がします。そうそう、アメリカンは搭乗の際にワイプを配っていませんでした。このフライトだけでしょうか。デルタとユナイテッドは搭乗してすぐ配っているので、もらえるのがこのご時世常識かなと思っていました。ちょっとピンボケしてますが、リモコンが汚かったり、機内が清潔っていう印象は全然受けませんでした。本当に機内清掃してるんでしょうか。怪しいです。一応動画では綺麗にサニタイズしてますよというアピールをしています。機内サービスが始まりました。カートには何やら箱が載っています。もしかしてスナックボックスではないでしょうか。ドリンクのみのサービスとアナウンスしていたので、スナックをもらえるだけでも嬉しくなってしまいました。スナックとドリンクを渡すときにワイプがもらえます。スナックボックスの中には5種類のスナック。こんなにスナックたくさんもらえるのは嬉しいですよね。機内食の代わりにスナックを多めにするという作戦なのかもしれません。クラッカーにチーズをつけて食べるこの食べ方が一番美味しかったです。これだけ一気にスナックを食べると意外とお腹も膨れてきました。機内食なくても平気かもとこの時は思いました。映画の種類はたくさんないけど、8時間時間潰すには十分な内容。777-200で少し古めの機材だからなのか、エコノミーのトイレはゆったりめです。クルーはスナックボックスのゴミ回収をテキパキ始めていました。ゴミ回収後は一気に機内が夜モード。それと同時にクルーの姿も見えなくなりました。約8時間のフライト、本当に機内食なしでスナックとドリンクのみでした。着陸時にはお腹ペコペコです。
ということで、乗り継ぎに時間があるんで、アメックスのラウンジ、センチュリオンラウンジで朝食をいただきます。コロナの影響でラウンジが閉まっていたり、レストランもやっていなかったりすることが多いので、センチュリオンラウンジのように食事もでき、ゆったりとできる空間があるととてもありがたく感じます。お腹いっぱいになり、パワーチャージできたので、オースティン行きのエアバス320に飛び乗り、約1時間後無事到着です。今回の体験で学んだことをまとめると、アメリカの国内線に乗るときは機内食は出ないと思って心の準備をしておくことです。今回もご視聴ありがとうございました。それではまた次のフライトでお会いしましょう。